しみのスキスキ。皆さんいかがお過ごしですか。ハッピーで能天気なシンガーソングライターよしみによる音楽、食、イベントなどの紹介番組です。ゆるーくさまざまなよしみの好き好きを紹介していきます。ラジオナナミをキーステーションに伊勢崎 FM、FM オゼ、FM キリュウ、そしてレッツウェーブでお送りしています。毎週火曜朝10時半からのキリュウ FM、毎週土曜夜11時半からのレッツウェーブではネットラジオを対応しております。スマホやパソコンからも気軽にお楽しみいただけます。番組への質問感想などはよしみアットマーク fm773.co.jp こちらで随時受け付けております。さて今日も笑顔で30分間お届けしていきますよ。笑顔になるためにもまずは心の余裕ということで、一緒に深呼吸から始めていきましょう。それでは息を吸って、吐いて、もう一度息を吸って、吐いて、はい、ということでですね、深い呼吸をしながら肩の力を抜いてリラックスをしていきましょう。およよよよん。さて、よしみの好き好き1周年記念ということで新コーナーやっております。月ごとにゲストさんをお呼びして紹介トークなどをしていくコーナーです。ラジオ局内に限らずいろいろな場所でその人とね、ナチュラルなこうトークをお届けできたらなというスタイルをやっております。10月は中町よみさんお招きしておりまして、まさかのね、都内の某所道端で収録というあの車の音とかハイヒールの音とかおじさんの鼻歌の音とかね、声とか入っているんですけれども、それも楽しみながら聞いていただければなと思います。今日でよみさんの回は最後になります。ぜひ楽しんでください。ではまずよしみのテーマソングである宝物から始めていきます。よしみで宝物。
は中町よみさんをお招きしてお送りしております。よろしくお願いします。お願いします。もうね最後の週となってしまいましたが、ね、少しはちょっとこうよみさんの良さがこのコーナーを通して広がればなと、伝わればなと、伝わりまくってるんでしょう、はい、思うんですけれども、まずは1曲ね聴いていただきましょう。今月 4回、ね、流してるんですけれども、10月の9日にリリースされました、はい、ミニアルバムネオン街の中から リード曲でもあるネオン街ですね、聴いていただきたいと思います。それでは中町よみさんでネオン街どうぞ。でしたか。聞いていただいたのは中町よみさんでネオン街でした。はい、あの今月、はい、10月中町よみちゃん特集やってますけれども、今週もよろしくお願いします。いやもう本当ライブでお忙しいと思うんですけれども、レコ発してからどうですか皆さんの声は。いや、 やっぱりね CD が意外や意外な感じだったらしくて、まあ、もちろん意外なんですよ、本人としても、はい、あんなことになってしまったかみたいな感じのあんなことってまだ悪いことじゃないんですよ、すごいいい感じで ね、いい意味でね、あんな風になったのかとかっこいいみたいな感じのね意見をよくもらいますよ、フィードバックとしては。そうですね、今まで知ってる方はやっぱりギター一本の弾き語りのなんていうかしっとり系のイメージが多いから、いい意味の驚きがたくさんあるんじゃないかなと。リズム体がめっちゃ入ってるみたいなワオみたいな。しかも皆さん素晴らしいミュージシャンですからね。本当にね、もう中町以外はプロですよいやいや、嫁さんプロですよ本当に。いや、皆さん多分この、まあ、ラジオを聞いたりとか知ってライブ行きたいなって思ってる方いると思いますので、ぜひ告知をお願いしたいと思います。しましょう、しましょう、はい、ですね、ちょっと先なんですけど、はい、11月にですね、はい、11月の15日だな、はい、15日にツーマンライブを
やることになってます。ツーマンというか、はい、まあ、一応基本的にはワンマンみたいな形なんですけど、はい、まあ、前座というか、まあ、ちょっと長めの前座でね、岡部遥っていう、あ、遥ちゃん、うん、私も知ってます。そうそう、よしみちゃんも知ってる、はい、あのドイツの血が入ってるわけじゃないけどドイツ人みたいな顔した岡部遥っていうのがねいるんですけど、はい、彼女に出てもらって、はい、でまあレコ発第2弾ではないんだけど、うんうんうん、でバンドのメンバーもちょっとレコ発の時とはちょっと違うんだけれども、はい、アコースティックな感じでねやらせてもらおうかなと思っております。でそれが11月15日、はい、土曜日だな、土曜日の、学芸大学メイプルハウスというところでやることになってます。スタートがね19時ですね、18時30分オープン、19時スタートでやることになっておりますので、もしお時間があれば。いやあと、ね、もう一個あるんだよ。いいですね。あ、もう一個、そうじゃ、はるかちゃんもとてもいいので、そうね、超いいんだけど、柔らかく、柔らかいよね本当にね、歌声がね、うん、素敵でね、そうそう、彼女はなんて言ったらいいんだろうね、あの柔らかい、日本人なのにね外人みたいな歌声してるんだよね、そうちょっとなんですよね、うん、日本語歌ってもなんかそういう空気感があるんだよね、コテージで聴いてるみたいな感じの、うん、爽やかな空気感があっていいんだよ。はい、ぜひおすすめです、皆さん。超おすすめです。はい、でその後はですね、はい、素敵なライブを経て、はい、11月30日、まあ、ちょっとだいぶ先ですけど、はい、11月30日に新高円寺スタックスフレットというところでアコースティックソロライブをやることになっておりますので、 おめでとうございます。ただねそこはね25名予約限定なんですよ。え、25名しか、はい、入れません。あららら、ら25名様、はい、予約先着順で決まっていきますので、ぜひ予約はお早めに、早めに、はい、どのようにしたらいいですか予約は。ですね、新高円寺のスタックスフレットっていうお店があるんですけど、はい、そこに直接連絡していただいても構いませんし、はい、まあ、それが一番早いかな、はい、お店に連絡していただくと一番早いです、はい、で中町よみに当ててあのホームページからね予約していただいてももちろん大丈夫です。で詳細がホームページに上がるので、はいはい、町よみ .com ってあのなんだっけ今綴りが出てこないけどバッと machiyomi.org、はい、で検索してもらうと私の中町よみのホームページが出てくるので、はい、そこからですね詳細に飛んでもらえたら、予約もすぐにできると思います。はい、もう本当ライブばっかりやってて、ライブばっかりですよ、寝てる日もあるんですかっていう感じですけれども、寝てますよちゃんと一応忙しい時って月何本ぐらいですか。忙しい時はね月に10本12本ぐらいかなすごいですね本当にね、まあ、ギター1本だからね、はい、基本的にはだからもう呼ばれるとこへホイホイ行くんだけど、フットワークは軽くて尊敬します。そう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 、フットワークの軽さだけですからねいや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 でちょっとここでね、うん、まあ、1週2週3週で今日は4週目ということなんですけど、うんうん、よみちゃんのリクエスト曲が、はい、なぜクイーンなのかっていうちょっと気になってる人もいるんじゃないかなと思って、ね、そうだね、そう、なんかね、なぜクイーンなのっていうのをねちょっと教えてもらえたらなと、うん、これもまたね多分皆さんびっくりすると思うんですけど、うん、はい、中町よみはですね、はい、あのライブの雰囲気からしても、はい、やってる曲からしてもですね、はい、基本的にはフォークソングだったり歌謡曲みたいな意識、感じがイメージが強いと思うんですよ、はい、なんだけどじゃあそういうのを聞いて育ってきたんだろうと皆さん思うと思うんですよ、うんうん、例えばね中島みゆきを聞いてきたんだろうなとかさ吉田拓郎を聞いてたんだろうとか思うと思うんだけど、はい、中町よみはですね小学校5年生からこの方、はい、クイーンしか聞いてないんですよ嘘でしょ本当に嘘だよね本当にクイーンしか聞いてないんですよ、まあ、だけっていうことはないけど、うん、そのクイーンと、まあ、雑食に、まあ、ポルノグラフィティ集めてたりとか、でなんかジャンヌ・ダルクが好きだったりとか、結構まあ雑食にいろいろ聞きながらも中町よみはフェイバリットはクイーンだったんですよ。いやーこれ多分ね本当知ってる人はね信じられない信じられないと思う信じられないはみたいな感じになると思うけど、うん、だって全然想像できないもんなんか普通さ、うん、あの普通さとかになっちゃって聞いてきた音楽が少しこう自分で書く曲とかに反映されたりするのかなとか、ね、私は結構 B
トルズだったりとか、ね、ポール・マッカートニーとか、うんうん、あと、まあ、曲に反映されてるかは分からないですけど、うん、まあ、カントリーとかね、そういうのを聞いて育ってはいるので、うん、なんとなく、まあ、自分で聞いてても落ち着くし、うん、なんとなく、まあ、ポップスの分かりやすい感じが少しは入ってるのかなとか思ったりはするんですけど、ね、普通はそうだねクイーンって中町はねクイーンを聞いて育ってるんですよ。あ、そうでございますか。あらららら、だからリクエスト曲もクイーンなんですね。大好きすぎてね、高校の時 の、 あの音楽の授業でピアノの弾き語りでクイーンやってみたりとかね、はいなんていう高校生謎ですよね、もうねすごいね。え、同級生とかびっくりじゃないですか、まあ、そもそもクイーンを知らない人の方が多いからね、同級生ってなると。あ、確かに、まあ、世代的には外れてる、世代的には全然外れてるから、うん、オンタイムじゃないからね、うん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 、そうだね、確かにいきなりクイーンを弾き語りでやり始めたら、そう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 、みんな、なんかこの人すごそうみたいな、この人おかしいんじゃねえかなと思われてたと思うね多分ね。逆になんか女のファンが増えたんじゃないの学校で。あのね、まあ、中町はまあラジオで言うのもちょっとあれだけど、はい、あの学生生活はわりかし灰色の人だったのでそうなんだ、うん、あ、もちろんサークルとかやってね、結構あの賑やかに個人的には楽しくやってたんですけど、うんうん、はい、あのクラスの中でっていうといわゆる端っこの子だったので、端っこで異様な空気を醸し出して、ま、あの全てのものから浮いてるっていうのが中町よみだったんですけど、あのそんなよみちゃんがさらにさらに皆様に弾くっていう瞬間を与えたいや私聞いてみたい。もうギターで弾き語り、ま、うん、バンドもね、うん、この間見させていただきましたけど、ピアノの弾き語りはまだちょっと聞いたことがないから。そうだよね、うん、やってないからね、ぜひちょっと、ね、ちょっとねやってくださいよ、ね、12月誕生日あたりにですね、はい、それもねお誘いしてる、ね、そう、よしみも出させてもらうということで楽しみございますので、うんうん、その日にちょっと1曲ぐらいできたらいいなマジっすか。ちょっと皆さんおります、聞いてください。ネオン街聞きましたか。ネオン街歌ってる中持よみちゃんがクイーンをカバーしますよ、なんてこった、なんてこったですあんなこと、違う、まあ、すいません、すいませんそう、じゃあちょっと楽しみですね。12月のライブも楽しみということで、まあ、11月もね、ほぼワンマンが2つ、はい、ぜひ皆さん要チェックしてください、うん、ということで、はい、今月は中町よみちゃん特集してきました。広島出身で、まあ、私と同い年ということでね、うん、すごく、まあ、同い年っていうだけでもなんていうか夢に向かってね、いろいろ活動してる仲間たち一緒にこう頑張っていきたいなっていうのもあってね、ジャンルは違えど同じ音楽としてつながってるし、これからも、まあ、私のライブ来た時にもしかしたら対バンで ね、 そうだね、いらっしゃるかもしれないし、うん、まあ、今度12月に、うん、よみちゃんのバースデーライブ、ええ、呼んでいただいてるので、はい、そこで私も歌わせていただきますので、ね、機会があればぜひぜひ皆さん足を運んでいただければと思います。じゃあ最後に、はい、一言一言、はい、ちょっとメッセージをお願いして、そうですね、今月ね出させてもらいましたけれども、はい、ありがとうございます、ありがとうございます、少しでもね中町よみが気になった方は、はい、ホームページなりとも、まあ、もちろんよしみちゃんの Facebook とかでもつながってる人がいればね、はい、中町よみもつながってますから、はい、探してもらってもいいですし、はい、まあ、なんていうのかな、こうやっていろんな人にね中町よみの、まあ、今回は声だけだけどね聞いてもらってるっていうのはとても美人さんなので、どうもありがとうございますラジオでは伝わらない見た目見た目がね見た目まあでもね、その世界観だったりとか、うん、この空気感みたいなのがね少しでも伝わってればいいなと思います、うん、CD も素敵なものがもちろんできているので、はい、あのまだお手に取ってない方はですね、はい、この機会にぜひお求めになっていただいてですね、はい、あ、ちなみにね言い忘れたけど iTunes でも流れてるんですよ。あ、そうなんですね。そう、チェックしてください皆さん、うん、じゃ視聴もできる、もちろん、おのでね、はい、そこら辺も鑑みて、はい、踏まえてですね、はい、また頑張っていきますので、ライブもバカみたいにねや
ってますから頑張っていきますので、はい、今後ともよろしくお願いしますということで、よろしくお願いします。あの CD はね5曲入りなんですけれども、それ以外にもたくさんいい曲があります。素晴らしい曲が、奥深い曲が、ね、意味深な曲がありますね、そんな世界観伝わったらなと思います、うん、それでは最後にね、はい、1曲聴いていただきたいと思います、はい、曲の紹介お願いします。これはですね CD には入ってない曲なんですが、わりかし最近の新しい曲でして、ちょっとね今までの曲とはイメージが違ってくるかなっていう感じの曲になっております。はい、うん、まあ聴いてもらった方が早いかな。そうですね、うん、はい、なので聞いてもらいましょう。はい、振り返っては凛としてという曲です。どうぞ。例えば涙を流したら、あなたを愛してくれますか。弱い女と慰めて月を歩いてくれますか。例えば倒れて泣いたなら、あなた後ろ振り向きますか。すがる女と哀れんで傘を差してくれますか。純情だらけで困ります。今夜も手を振る別れ道、忍ぶばかりで困ります。届かぬ先を歩く人、こうして一緒に笑ったら、あなたと二人になれますか。可愛い女と愛しんで肩を抱いてくれますか。忍ぶばかりで困ります。届かぬ先を歩く人、命をかけて困ります。振り返っては凛として。ここでお知らせです。ブログやイベント詳細はウェブサイトから、またツイッターはアットマークラブフロムよしみ、フェイスブックは英語表記でシンガーソングライターよしみでいろいろシェアしております。ぜひぜひつながってください。またこの番組よしみの好き好きでは、番組の感想やメッセージ質問なども随時お待ちしております。メールアドレスはよしみアットマーク FM773.co.jp です。お待ちしております。本日最後の好き好きソングはゲストの中町由美さんのリクエストで、クイーンの39、こちらをお送りします。毎日毎日が同じようで違う、今日も一日ありがとう、周りの人に、家族に、そして自分に感謝。明日からまた1週間皆さんが笑顔で過ごせますように。それではまた来週この時間にお会いしましょう。クイーンの39です。チャオ。